どうも、カバシンです。テレビドラマ考察振り返り感想へようこそ。さて、だが情熱はある最終回迎えてしまいました。全12話。皆さんいかがだったでしょうか。今回はですね、ちょっといつもと変えまして、今のうちに感想ダダ漏れをバーッと喋っていく、そんな回にしたいと思って、この最終回、そしてドラマ全体に関しても研究する。全12話でございます。未だにですね、妬み、そねみ、落ち込み、ネガティブ、ずっとあるんだと思うんです。それをぎゅっと凝縮したっていうことなんだろうなっていうふうに思います。例えばお肉屋さんでさ、いいものが食べられますよとか、なんとかですよ、こういうお店を抑えられますよっていうようなことがあって、でも自分はこのままでいいのかってまた悩んじゃったりするわけですよ。でもそこにさ、この二人がいるわけ。この二人がいて、それを正直に自分を出すこともできるようになった。そこを見せられるようになった。そこっていうのはそこですよ。で、しずちゃんが、そんなの山ちゃん、もっと大物になったらええだけやん。こういうふうに言ってくるでしょ。で、確かにドラマなんだから、今までにさ、山里さんにしても、若林さんにしても、しずちゃんにしても、春日さんにしても、みんなそうなんだけど、似てるとかさ、再現度高えとか散々私も言ってきたわけじゃん。ただですね、この画面とか見てると、この3人が素なんですよ。しずちゃん確かに喋り方を、山ちゃんもっと大物になったらええだけやん、みたいな感じにしてるよ。これ寄せてるよ、似てるよ、そういう風に思うよ。それだけで楽しんだって構わないんです。ただし、3人とも、いや、この人たちの日常を見てるんじゃないかって思わせるぐらいになってきてんのね。いや、最終回でこれに気がついてる私も私だっていう気がするんですけども、あとこれ、山ちゃんの顔っていうか、これ森本慎太郎さんの顔でいいよね。このドラマの中にいるこの人っていうのは山里亮太っていう人を演じているんでもあるんだけど、森本慎太郎さんがその素を見せているかのような気がしてくるの。まあドラマってもちろん演者さんっていうのはそこになりきっていく、役を作っていくっていうのがもちろんあるし、今回なんか特に寄せていくっていうのがある。だけどそれがわかるんだけれども、もう自然体になってきてるのね。いや、だからむしろ今12話だけど、で最終回になっちゃったけど、ここから先だったんじゃないかって思うぐらい、なんかすごくいい最終回、いい感じ、ここで残して終わった感じがする。あとやっぱその哲学的なところっていうかな、足りない2人のさ、ライブ終わってさ、もう舞台で全部話し切った。だから打ち上げで飲んで話すこと何もない。さっき全部喋っちゃったから、これすごいと思うんだよね。でさ、この喋り方とか声まで似てるとかってずっと言われてるわけじゃん。だけど違うんだよ、もうこの2人なんだよね。この2人が足りない2人の南海キャンディーズであり、オードリーであり、だけど本人たちじゃないけど本人みたいな、それをなんか感じるような回だったなっていうのがすごく思いましたね。で、実際にこの、ちょっと今洗濯機の音が鳴ってますけども、この足りない2人を見て、このクリーピーナッツの2人がさ、俺たちも頑張ろうなっていう風に感じていくわけですよ。見て聞いて、なんかね、私もちょっとおこがましい、そこになんか入り込むのおこがましいけど、お前も YouTube しっかりやれよって言われているかのような感じすらしましたね。今回の最終回に関しては、2020年の緊急事態宣言が発令された時、その時のことにもクローズアップがされていくわけなんですけれども、まあしずちゃんが絵に没頭するとか、春日さんは相変わらず自分のペースを守っていくとか言われていましたけれども、でもこの2人がさ、あー漫才やりてえなー、漫才したいなーっていう風に言ってんのがね、別にストーンズとキンプリが漫才をこのまま、例えばジャニーズお笑い部門とかさ、そんなことをやるとか、そういう話をしてるんじゃないんだけど、なんかね、やっぱ森本慎太郎さんなんか言葉が増えたっていうようなことをおっしゃってたんだけど、で、まあふっとそれで我に返ると、このアイドルの2人がやってるわけですよ。でもさ、素に戻ればそうだけれども、そうじゃないっていうところ、このアイドルじゃないこの2人がやってきたっていうこと、ここをなんかね、最後強調された気がする。もちろんそれは春日さんしかり、しずちゃんしかりなんだけど、寄せていくのは分かりますよ。衣装だって変えたりなんかあるわけじゃん。あ、でもね、このね、春日さんのね、これどっかのロケ現場でさ、これ見てんだけど、足りない2人の解散ライブの時にさ、しずちゃんはこうやってちゃんと見てて、おもろなってるやんとかっていうの、だけど春日さんは自分が出演した時のなんか番組かなんかを見て笑ってるのね。ここが春日さんのマイペースなのよ。
で、そのマイペースっていうのは演じてるかも。またなんか洗濯機うるさいですけどね、別に演じてるんだけど、これ春日さんそのものっていうよりは戸田純喜さんにそのもので見ていいっていうかな、そういうのをなんかものすごく感じました。これよくぞやってくれたと思う。あのさ、話ちょっと今日飛び飛びでなんかフリーで喋ってるんですけど、このドラマのことをね、どっかのニュースサイトでさ、レジェンドのことを半生をドラマにするとかならともかく、こんな中途半端な中堅のこれをアイドルがやったところでみたいなさ、そういう書き方してたのあったね。前にもちょっと言ったことあると思うんだけど、これ12話まで全部見たかお前はって私はあの人に言いたいですね。再現度っていうのは散々私言ってきた、これもそうなんだろうと思うんだけど、ここにさ若林さん本人の苦悩もあるし、高橋海人さんと森本慎太郎さんの苦悩っていうのも全部出てんのよね。アーティストだよね、すげえそういう気がする。とクリピーナッツもさ、これあのクリピーナッツっていうか、そもそもここの2人めちゃくちゃラップうまいじゃん。こういうところとかも全部さ良くてさ、で若林さん、まああの高橋海人さんとか若林さんっていうか、もうね高橋海人さんって言っちゃうよね思わず。でもそれは若林さんなんだけど、素に戻ってどうかっていうのを考えてみていく。こう倒れちゃって病院行ったわけじゃん。でさ、この時にさ、漫才面白かったですかではなくて、良かったですかっていうふうに聞いた。アーティストの言葉だよね。高橋海人さんも森本慎太郎さんも、もちろん戸田純喜さん、富田美優さん、みんなアーティストなわけじゃん。今回やってることって漫才とアイドル、漫才と役者って違うっていうかもしれないけど、これは違わない。本当にみんながみんなアーティストっていう、なんかそこにたどり着いたっていうかね。で最後またほっこりがさあってさ、おしず、あんたの相方めんどくさい、ふふ、そんなの昔からやん、ちょっと待ってよみたいな、 これさ、わざとらしいと思うかもしんないじゃん。でもね、こういうのも全部含めて実話だわ。再現をしながら、この人たちが、この人たちが、この人たちが素でやってるのよ。そういうことだと思う。そこまで感じさせるほど、じゃあもうちょっとね、ちゃんとした言い方をするなら、そこまで感じさせるほど演技をしたってことだよね。なんかね、わざとらしくないよね、このドラマ。よかったなと思うな。これ、面白いなと思ったんだけど、これさ、あの、ドラマになることになりましたって言って、挨拶に来た時の映像でしょ、きっと。これもまた粋なのよ。でね、私、最後の最後に、実際のオードリーと、南海キャンディーズが出てきちゃったら台無しだって思ってたのね。出てきちゃいけないのよ、現実にあまりにも戻されちゃうの。それは例えばラジオに呼んでもらいましたとか、差し入れがありました、まあ、それもその後この後出てくるんだけどさ、そういうところであの本人とお話をすればいいと思うのね。多分実際の映像、その時の映像なんじゃないかなと思うのね。わざわざ撮ってないように感じる。いや、わかんないですよ、わかんないけど、そう感じるのよ。でカメラヒューってパンした時に森本慎太郎さんと高橋海人さんがいるんだけど、まあそこにいるのは山里さんであり若林さんでもあるわけよ。でもあるとかっていうとなんかご本人たちに失礼なんだけど、もうそれぐらいね、頭の中行ったり来たりバグって素なんだ、あ、みんなアーティストなんだって感じるゆえんかな。そんな感じがしますね。でさ、これもそうだよね、若林さん差し入れに行った時のでしょ。これさ、こっち側からのカメラ、後ろ側からのカメラも撮ってて、なんて、要するにナイスミドルじゃん。ナイスミドルの2人がいて、これさ、あの消しゴムマジックってあるじゃん、あれみたいにして若林さんを消して、そこだけ高橋海人さんがもう一回撮って合わせてるんじゃないっていうのは、これほら、まあこれもこだわってやったって言われちゃ、それだけだって言われればそれまでだけど、ここで撮ってる人いるでしょ。こっちから撮ってる映像っていうのが多分実際に若林さんが差し入れに行った時の、あの、ありましたよね、差し入れに行った時の映像とか出たこと、動画が出たことあるじゃないですか。あれはこの人が撮ってて、本当にこっちでもカメラ回ってたんじゃないかって思います。でこれ、これよ、これよ、あの山里さんのラジオに行った時、これもね、いやどうかな、これはどうなのかなとも思うけど、まあラジオだからね、実際のその映像の部分っていうのは分かんないんだけど、これも森本慎太郎さんが本当にゲストで行った時
で、本当は画面右側に山里さんがいて、そこを消しゴムマジックで消して、森本慎太郎さんがまた再び演じるというようなことをやったんではないかなーっていうふうに思わせる。そんな気がしてならないですね。でもそういうふうに感じるぐらい、リアルに見た。で、本人たちが出てこなくて良かったと思う。で、最後の最後にさ、お疲れお疲れって言ってふーってなって、最終的にやっぱりまたエレベーターホールのとこで会うわけよ。でも言葉を交わさずにエレベーターが閉まる瞬間にお疲れお疲れ、このお疲れっていうのは足りない二人のそれとしてのお疲れ、芸能人同士としてのお疲れ、あるいはドラマのラストとしてのお疲れ、そんな風に描き切ったってことなんでしょうね。だが情熱はある、たっぷり堪能できました。もう一回言うけど、この二人のことなんてやってもしょうがねえじゃねえかってニュースサイトで書いてたあのコラムニストの人、ニュースのなんとかの中の人、全12話全部見やがれって言いたい。テレビのことをネットで語るがラジオのように聞いてほしい、ライカレイディオ。本日は趣向を変えてお送り申し上げました。少しお聞き苦しいところがあった点、ちょっと喋るの辛いのでご容赦ください。お相手はカバシンでした。次とは See you. Adieu.